城に戻りますか。この先ミッドガルドを救うってのはつまりオーディンを倒すってことか？いや、ドラゴンオーブを取り返して地上に安置できれば当座をしのげる。しかしオーディン自らドラゴンオーブを守護していたとしたら、行きがかり上避けて通れないな。それって俺たちがラグナロクを起こして勝利するみたいなもんだろ？無茶にも程があるぜ。困りますね。あなたがそんな弱気では。あなたはこの世界でただ一人、オーディンに手が届く立場にあるのです。ある意味、シルメリア殿よりもオーディンに対抗できる可能性を秘めている。なるほど。オーディンの英知をルーハスの中に取り込むってのか。俺が神の器だからってバカにしてんのか。いえ、これはむしろ敬意です。人間はもはやあなたにすがるしかないのかもしれない。器でなく本物の神として。なるほど、興味深い。でもルーファスにそれだけの度胸と技量、力量が伴わぬ限り机上の空論でしかない。自分のバックアップに殺されるんか？どうなんや？これは王妃様はご自害なされました。まさか貴様の仕業か。そうしたかったが、その女は勝手に死んだ。あなたが殺したも同じよ。そう思いたければ思うがいい。すべては主神オーディン様のおぼしめし。神が魂を輪廻させて何が悪い。
なたまで。今の俺は詰まるところオーディンの傭兵だ。ジタバタしたって始まらない。見損なったぞ。この人数で何ができる。あなたはいつもそう。二言目にはオーディン様。オーディンの考えは聞き飽きたわ。私はあなたの考えが聞きたい。何を言う。我らはオーディン様に刺激される身であることを忘れるな。もうたくさんよ。神々が人間を愚弄していいという道理はないわ。戦いに一時の慰めを求めるか。相手になってやろう。マイチか。その身が惜しいのなら隠れているべきだ。なんか後ろに杖持ったやつがうろうろしょったの何やったんやろ。マジか、ファイナリティブラスト。つえー、一撃。刺激せんくらうんか。する間がねえな。キュアプラムス。で、あとは頼んだぞ。いや早い。パラライズならんかな。無理だろ。ああ無理か、さすがに。いやーこれやばいぞ。一発逆転のなんかないか。
ユニオンプラムしかないか。とりあえずもう逃げるか、とりあえず逃げれるか、これエボークフェザー。とにかくもう逃げて回復をしよう。やばいやばい、いややべえな、結構自利品だなこれ。一撃受けたら死ぬんだけどな。やばい、いやーマジか、くっそ、この間にエボークフェザー。これダメだな、これ多分上乗ったらダメだな。キュアプラム。いやー厳しいなこれ。エボークフェザー。
いや、なんで進めんの？あ、そこに石があるけんか。湖水とか関係ないからな。よし、決めに行くぞ。くっそ、ディアン。いやー、つらいよ、ニーベルンバレシー。うわ、しかもレナスのやつやし。お前なんでそこおんねん。エヴォークフェザー。次で決めるぞ。なんでそう動くかね。決めようか。当たっちゃった。クソ、クソが。落ちろ。頼んだぞ。エヴォークフェザー。よし。あー、やばい、強い。経験値いっぱい、200万くれた。
強かった。王子の秘宝だ。え？え、ブラムスじゃん。なんで？人間が何ということ。不死者王はどちらに味方する？私が助けてやる。いけない。何？
上出来だ。ですが、あろうことか人間が王子の秘宝を発動させていたのです。お許しになるのですか。ハーリーは無事に戻っている。結果として失敗している以上追及するに値せぬ。私が止めに入らなければ成功していたかもしれません。それにシルメリアの行方も。そもそもバルキリーがこの世に2体同時に存在することは許されないのだ。魔導士どもが唱えた不確かな王子の秘宝で浮き足立ち、今度こそ転生したのだろう。むしろ手間が省けたというものだ。そうでしょうか。どうなったというのだ。フッシャ王が何やら術を発動させていました。あの時確かに私は得体の知れない歪みを感じたのです。この者の邪悪な精神に惑わされたのではないか。そなたらしくもない。オーブを我が手中に収めた今、すでに崩壊は加速度的に進んでいる。ミッドガルドを安定させる力の源としてこの者の魂を利用するつもりだったが、この際一度滅ぼして王子の秘宝を必然させるのも悪くない。早くも無用の長物になりそうだ。